ヘルスケアビジネスモデル実践ワークショップ。さあ、ビジネスモデルキャンパスはこれで皆さん習得されました。そしてさらに重要なことはお客様の立場になるということです。これからは外に出てお客様と話し、お客様が本当に困っていること、本当に望んでいることは何か、これを突き詰めていくわけです。これからの新製品、サービス開発に必要な3つの視点において、ビジネスモデルキャンパスは 100% 全員参加会議を可能にします。その他にも、顧客の本音をあぶり出す、そして迅速にプロトタイピングするという重要な視点が残っています。そこで今後は、顧客の本音をあぶり出す手法、そしてバリュープロポジションデザイナーになる、そんな方法について継続して動画配信、そしてメルマガを配信していきます。メルマガ登録限定の情報があります。この下の登録フォームからどうぞよろしくお願いいたします。